兄貴、次のキャンプ飯何作りましょうか？焼き魚。焼き魚、サンマ、秋、11月、ポッキーの日、ポッキー、ロッキー、エイドリアン、カレードリア。あ、カレードリアね。その手があったか。ひよこキャンプ。ペンギン村オートキャンプ場。
ちょいちょい失敗もあったドリラ。美味しそうだけど味はいかに。ガン決まり。スパイシーなカレーをとろけるチーズと卵がまろやかに包み込んでたまらん。牛乳を入れ忘れた小麦粉ライスが気にならないほどに味に深みがあり、めちゃくちゃ美味しい。暑い。今日は初めてバドワイザーをいただく。お疲れ様です。まあいいんじゃね。あ、いいね。うん